1月25日土曜日です。場所は中里清津スキー場ですね。土日祝日のみの営業というスキー場ですけども、今時間9時くらいなろうとしてます。お客さん続々と集まって、リフト待ちしてるお客さんと、ホテルから出てくるお客さん、増えてきました。駐車場は今のところそんなには増えて、ないですけども、まあ、これからどうなるかですね。できればちょっと混雑状況等も記録したいんですけども、はい、あと今日は、塩沢石打インター側、まあ、東京方面からちょっと登ってきましたけども、非常に道が狭かったですね。 Google マップのナビで来ましたけど、非常に、道狭いところありました。はい、ちょっと注意点として、お伝えしたいと、記録したいと思います。はい、もう上から滑ってきてますね、お客さんはね。はい、ということで、取り急ぎ朝の状況でした。以上。